山が綺麗だね。ほら見てよ、ステラ。ええ。あれ、仮面はどうしたの？その予備の仮面を作るために工房に持って行かれてしまって。申し訳ありません、ステラ様。しかし予備の仮面を作っておきませぬと。今度紛失したり破損してしまった時に二度と復元ができなくなります。しばらくはご辛抱くださいませ。ええ、分かってはいるけど、やっぱり不安で。ああ。仮面に頼ってばかりじゃよくないよ。仮面を外した方がいいんじゃない？何がわかるっていうの？勝手なことを言わないで。ああ、ステラ、ちょっと待ってよ。いやー、いいね、ワコードたちの口喧嘩。初々しくて心が洗われるようだよ。俺にもあんな時代があったよな。懐かしい気持ちにさせてくれるぜ。お頭にあんな時代が本当にあったかどうか怪しいもんだけど、確かに初々しいね。あー、でもステラを怒らせちゃったよ。いいんだよ、多少怒らせたって本音で話すことの方が大事さ。でもそれで相手が怒りっぱなしだったらどうするんすか？そこはお前根比べよ。簡単に折れちゃいけねえ。で、いざとなったら全力で謝り通す。それで大体解決さ。へえ、参考になるっす。あんまり参考にしない方がいいよ。あんたにそんな器用な真似は無理だからさ。それはともかくユリ、この先に進むとライカンの村がある。ライカン？まあ、いわゆる獣人ってやつらだ。そこに住んでるのは狼のライカンさ。そこの村長とは昔の顔なじみでな。ちょっと寄って山の道案内を頼もうぜ。